はい、フォルツァ MF08、 これ後期モデルかな。こいつのブレーキパッド、はい、ブレーキパッドの交換をしたいと思います。14番、14ね。うわ、すごい。ちょっといからうかな。すごい汚れてます。はい、これリアの純正パッドです。軽くヤスリをかけていきます。面を取る感じ。はい、ブレーキパッド交換簡単にできると思ったんですけど、ちょっと手こずってます。理由としては、今こう回ってるんですけど、このキャリパーのボルトを軽く締めてるぐらいしたら、当たらなくてこう回るんですけど、少し締めちゃうと硬くなっちゃって、多分裏のパッドがこっちに動いて競ってると思います。はい、やっと分解できました。はい、キャリパこんな感じです。固着がすごかったんで結構バラすのに苦労しました。今からちょっと掃除していきたいと思います。とりあえずこのピンを一回きれいに洗おうか。一回きれいに掃除してみます。結構錆びてますね、やっぱピンが。はい、これ
シリコングリス映ったかな。はい、これ塗っていきます。はい、このシリコングリス塗っていきます。とりあえずこのスライドピンいっぱい塗っとくか。真ん中に塗っとくか。あ、すごい動きよくなりました。よし、こんな感じになっちゃう。こっちのピンにもこっちも入れちゃおうか。なんか入っちゃうな。あとここにも塗っとこうかな。ここね。はい、装着。はい、こっちマスターシリンダー側は蓋を開けてます。ピストンもちょっとグリス塗りたいんで出てきたかな。はい、出てきてますね。よし、はい、ピストンをこのグリスに塗っていきたいと思います。こっちもよく拭いて、なんだそのか、これでいいか。いいやろな。あとはこれか。こっちもグリスたっぷり塗って、よいしょよいしょ。どうか。はい、スムーズにすごく動きます。あとは止めるか。
ボルトがねえな。あ、これか。何番ぐらいかな。はい、マイクつけました。あとは止めていくだけです。それじゃあつけていきます。今回苦労したのは、ここが汚れとか、汚れだな、サビとかで固着しまくってたんで大変だったです。ここばらしてグレス塗ったんでスムーズに動き出したんで問題ないんですけど、はい、つけていきます。よし。はい、バッチリですね。あとはここキャリパーのボルト、指定トルクで締めて終わりです。確か25ぐらいだったと思います。以上です。あ、違うか、25ぐらいでとりあえず締めて、あとマフラーつけて終わりかな。以上です。それとこのマスターシリンダーっていうか、これ一応ネジを取ってやってます。今回ここのネジがなかなか取れなくて、ネジ山が正直パケちゃって、こいつが役に立ちました。はい、こいつです。タップ、このビット、これ使ったんか。こいつこっち側で逆向きに回すんですけど、これでネジ切って、あとこっちが反対側に刺してこっち向きに回したらネジが噛んで取れるって仕組みです。すごい便利です。やっとこいつの出番が来たって感じでした。これね。はい、マスターシリンダーのビスがダメになっちゃったんで、とりあえず買ってきました。これついでに反対側もどうせネジ悪いと思うんで開けてから変えたいと思います。やばい、こっちも舐めちゃいそうなんで、舐めちゃったんで例のこれを使ってみるか。あれどこ行った。はい、こいつです。
これか。これを使ってちょっと開けたいと思います。これだけ取れちゃった。はい、取れちゃいました。なんか簡単に取れちゃったですね。錆びたネジとか、山が崩れちゃったらこれ結構便利です。これすごく安いで売ってます。結構入ってるな。結構入ってるな。少し補充しとくか。中華ふわっとるだけ少し抜くか。やっぱ新品のネジはいいっすね、これ。見栄えもいいし。はい、以上です。終わり。